山王城山王城に林砂の、はい、ほら砂の大きな声でかいぞお前一番の声でかいぞこれ来場所に関してもダイヤ安の城安の城なった砂の反応砂の反応東方関脇安の城和又部屋西方大関綱の花友佐野部屋この取り組みには懸賞が2本かかっております。さあ勝又さん、はいはい、まあ安の城ね、はい、2敗どうした。2敗ですけどね、8勝2敗これ9番勝つと来場所8番でいいですからね、うん、かなり楽だよ、うんうん、ただ今場所綱の花ね一番も厳しい、うん、でもやっぱりね、あの大関になるためにはこれ大関だったら互角になりますからね、うん、やっぱりそういう意味ではあの、まあ、しっかりこうやっね、うん、ここはいいですもんね、実力が劣らないっていうところ、足ですね、ここね、そうですね、友佐さん、友佐さんもな何話すか分かりません、なんだそれもう分かりませんが時間です。あ、協会的にはまず安藤城にね、ちょっと圧倒的に勝ってほしい気もしますけども、まあ圧倒しなくてもいいんですけどね、やっぱりね、いい相撲でね、勝っては、うん、さあ大事な一番、うん、これ本当大事ちょっと足滑らしましたからね大事な一番しっかり組んでちょっと今いい頼むよ。やんですどうですか、大丈夫ですよ、大丈夫でしょ、マジで大丈夫ません、よし、まあ、大事な一番ちょっと緊張してきたそれそれ変な緊張よね、制限時間いっぱい立ち上がった、頑張れ、ひどいな。ひどいな。いやでも友達欲しいよな。いや差し出ます。言い訳できたの。差し出ます。何なんだ。されてたもん。差し出ないせいで負けたな。